ピアティミエを応援するゴージェピアティのコーナーです。今日もスタジオにお二人の選手お越しいただきました。お、この間も来てくれたぞ、藤巻翔吾さん。いや、久方ぶりです。準レギュラーで来てくださるよ。いやいや、お待ちしてま す, ます。よろしくお願いいたしま す。そしてお隣が今回初出演になります、野外と俊選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、今シーズン加入の選手と、はい、さらっと言ってはいけない選手です。いや、お帰りなさい。ね、ただいまです。はい、この津工業でキャプテンとして素晴らしいことをなさった、また後ほどすごい映像が流れるんですが、改めてどうですか、津に帰ってきて、三重に帰ってくると。そうですね、やっぱ落ち着きますね。落ち着きますか。はい、はい、また後ほどいろいろ教えてください、はい、まずは藤巻さん、どうでしょう、最近試合行ってますよね、トレーニングマッチっていうんですか、はい、なんかゴールも随分決めてるんじゃないですか。いやいや、そんな人並み程度なんですけど。すごいみんなも仕上がり良くて、まあ、残り1試合練習試合残ってるんですけど、はい、開幕に向けていい準備はできてます。いい言葉ですね。頼もしいですね。楽しいですね。はい、もう本当にね、ある意味夏にしては雰囲気作りというか、もうムードメーカーですから、人並みです。こうやって藤巻さんが言ってくれれば大丈夫ですね。はい、さて、今日はですね、この野外選手初出演ですので、早速恒例のプロフィールをご覧いただきます。先ほどもお話をしましたが、野外選手は四日市のご出身です。そして津工業初の全国高校サッカー選手権大会出場に貢献をされています。2004年の大会でキャプテンをお務めになりました。そして J2 の FC 岐阜で8年プレーされ、去年は JFL バンダーレ八戸、そして今三重に帰ってきてくれましたということです。でも気になるのは好きな食べ物オムライス。ね、かわいいね。自分で作るんですか。自分でも作りますよ。お、はい、自分でも、はい、実はおめでとうがあるんですね。あ、去年の12月に、はい、入籍をしまして。おめでとうございます。幸せですか。そうですね、はい。こういう話を聞くと藤巻さんはどうなんでしょう。いや、もう、はい、焦らずその時を待ってます。まあ、でも先輩ですよね。そうですね、いくつ。3つ上で、はい、3つ先輩ですか。じゃあちょっとそれぞれをちょっと印象をお聞きしたいんですが、まずこの選手がこの来るぞ、ビアティ三重に野外さんがっていうのを聞いた時はどんな意味でした。そうですね、大学の時に1回戦ったことは、中京大学と四日市大学で戦ったことがあったんですけど、うん、実際一緒にプレーしてみて、すごい安定感があって能力もすごい高くて、すごいいい選手が入ったなっていう、本当のこれが印象ですね。今、はい、本当にいい選手です、ね。はい、というお言葉を受けて野外さんいかがでしょう。いや、嬉しいです。野外さんも藤巻選手っていうのはどっかで戦ったというのは印象あるんですか。そうですね、まあ、でも去年は、うん、はい、対戦もしてますし、 JFL 同士ですね、はい、ファーストステージ第3節で戦っていると伺いましたが、はい、印象は何かありましたか。そうですね、やっぱり、まあ、ええ体してるんで、はい、体が強いイメージがありますね、はい。さて、実は野外さんは、はい、先ほども申しましたけれども、まあ、とにかく学生時代からガッツあるプレーを見せていたということで、はい、今日は三重テレビの秘蔵映像をご用意させていただきました。ね、しね、はい、大丈夫ですか。大丈夫だと思うんですけども、さて2004年です。第83回全国高校サッカー選手権大会三重大会の決勝です。この2番をつけているのが野外と選手。若い、ね、若い。これね、まあ、キャプテンなんですよ。そしてこれ決勝です。この時のまずは試合への意気込みっていうのはどうだったんですか、野外さん。そうですね、まあ、決勝で戦える喜びはあったんですけど、やっぱまずはもう勝って初めて出たいという、ですよね。実はこれ前半1対1で折り返して、延長戦でも決着がつかずですね、 PK 戦までもつれるということなんですよね、これね。そうです。さあ、そのシーンがいよいよ手参りました。初めてのちょっともう見ちゃいましょうか。見たいでしょ、だって野外さん久しぶりでしょ。4中高は2人外しています。だいぶ空いてます、ね、だいぶ空いてます。そういう問題じゃない。冷静、よかったね、今回の決まってっていう。さあ、そして最後のキッカーが決めるんですよ。PK 戦を制して初優勝、全国大会でお願いします。めっちゃ泣いてる。ねえ、これでも今見ただけでもちょっと鳥肌が立つ映像でした。
変わんないですね。でも変わんないっす、変わんないっすか、はい、髪の毛と色と雰囲気は変わりましたけどでもあの時思い返すとどうなんでしょう。いやそうですね、まああそこがあって、まあプロになりたいのがより強くなったんで、はい、まあいい思い出です。原点ですかね、やっぱり。そうですね、はい、そうですか。こういう映像をねちょっと藤巻さんも探さなきゃいけませんね。いやいや、ないですね僕はね、でも感動ですよね先生、これ、ね、そうそうそう、あの涙良かったね、純粋だね、ぜひあのビアティミエでも素敵な涙を流してください。そうですね、はい、さあそのビアティミエ、今回やっぱり移籍というのはどんな思い、またはどんなきっかけがあったんでしょう。そうですね、まあ年齢も、はい、ベテランの域に入ってきたので、あの一番は地元でサッカーがしたいっていう気持ちが強くて、はい、移籍しました、はい。まあ、三重県から J リーグを出そうという思いは、はい、もうずっと私たち応援してる方もそうなんですけども、どうでしょう、その可能性に向けてどんな風にお考えですか。そうですね、もう可能性は本当に無限にあると思うので、それに向けて、まあ、少しでも力になれればっていう気持ちで、はい、ちょっと押してほしいね。ちょっとでも押して前に進めてください。本当ですよ、あの爽やかな涙を今一度ちょっと恥ずかしいですね。そしてあの濃い涙でもいいんで、藤巻さん濃いですよ、ね、はい、濃いですよ。でも藤巻さんだってもちろんそこまで目指してという思いは変わらないですよね。そういう気持ち強いもんね。そうですね、地元選手としてしっかりと力にはなりたいですね。そして今シーズン新しい選手がたくさん来ましたが、どうでしょう、藤巻さんも結構もうお会いになってるんですか。そうですね、あの、はい、大体というかもうほぼみんなとは、会って、まあ、サッカーもいろいろして、すごい去年とはまだガラッと変わった、まあ、チームの色も少しずつ変わってきてるんじゃないかなと。はい、ちょっとオレンジから紫、それはそらないですねそれではですね、19日に新入団選手の発表会見を行われてます、どうぞ。今月19日に行われた新入団選手の発表会見、新たに12名の選手が加わり、会見には10名の選手が出席。選手らは緊張した面持ちで会見に臨みました。四日市市出身の野賀糸俊選手は J2 の FC 岐阜で8年間プレーし、昨シーズンは JFL のバンラーレ八戸でプレー。今年地元三重に帰ってきた彼の活躍に期待が高まる。A3 の福島ユナイテッド FC から期限付きでビアティンに移籍した蓮沼翔太選手は茨城県の出身。いろんなポジションができるっていうのが自分の売りだと思うので、そういったところでチームの力に。フォワードの平信翔太選手は専修大学から加入。自分はフォワードなので、出た試合は必ず点を取れるようにプレーしたいと思います。応援よろしくお願いします。ミッドフィルダーの塩見仁選手は関西大学から加入。自分もしっかり結果にこだわってチームを勝たせれるようにプレーしていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。ミッドフィルダーの山内武選手は東海大学から加入。1年目からチームの勝利に貢献できるように頑張っていきます。応援よろしくお願いします。そして
注目を集めているのがこの選手。愛知県の中京大中京高校からビアティンに入団が決まったフォワードの本山雄太選手。チームの中で一番若手になるので、若手らしく思い切ったプレーとチームの勝利につながる得点で貢献していきたいと思います。よろしくお願いします。第96回全国高校サッカー選手権大会ではキャプテンとしてチームを率いました。さあね、いろいろここの選手批評が面白かったですよね。私勝手にキーパーの岸上さんが、はい、お顔の雰囲気に似てるので、ちょっとでもエラの角度が足らないですよね。足らない、はい、中央足らないね、苦労が足らないですね。さて、実は会見に出席 できなかった選手お二人いらっしゃいます。ご紹介します。ゴールキーパーの加藤大輝選手、九州産業大学から入りました、千葉県出身です。ミッドフィルターの西村仁選手、中京大学からの加入です。滋賀県出身の選手、2人とも大卒ルーキーです。大卒ルーキーの選手結構多そうですよね。はい。さて、先日 JFL の今シーズンの全日程が発表され、対戦相手が決まりました。 JFL は今年で20年目の節目です。開幕戦ファーストステージ第1節、3月11日日曜日、アウェーで昨シーズンリーグ4位の強豪 FC 大阪と対戦します。ホーム開幕戦ファーストステージ第2節は3月18日日曜日、昨シーズンともに JFL へ昇格した愛媛県の FC 今治と四日市市中央緑地陸上競技場での対戦、試合開始13時です。そしてビアティンミエのホームゲーム観戦チケット、昨日から販売開始です。座席は全席自由、一般は前売り券が800円、当日券が1000円、小中高生が500円、未就学児は無料です。ホームゲーム15試合を見ることができるシーズンチケット、一般が8000円、小中高生5000円です。インターネットはチケットピア、ビアティンミエのオンラインショップで買うことができます。店頭販売もありますので、詳しい内容はホームページをご覧ください。そして藤巻さんからお知らせをお願いしたいんです、はい、そして今日は特別にビアティンミエのホームゲーム観戦チケットをペア7組14名様にプレゼントいたします。はい、観戦をご希望の方は僕たち選手たちへ応援メッセージを必ず添えてお送りください。応募締め切りは2週間後の3月13日とさせていただきます。今シーズンも友達や家族と、共にスタジアムで、すみませんスタジアムまで応援に来てください。はいはい、素晴らしい。いやいや、全然読んでるよ。いや見えない見えない見えない、素晴らしい。読んでましたね今、完全にちょっと。いやいやいや、でもさすが目力な藤巻さんね。ちょっと、はい、ナイスシュート。いやいや、ちょっと外しましたね、左は左外に。あ、ちょっと外れますか。ゴール行かずって感じですから。野外さんも次回ぜひ。いや、僕も大丈夫です。それではお二人に一言ずつこのコーナー最後に伺いたいと思います。はい、ではまずは野外さんお願いします。はい、今シーズン、全力で頑張りますので、はい、熱い応援よろしくお願いします。はい、そして藤巻さんお願いします。はい、開幕戦に向けて、毎日、厳しいトレーニングを、積んでいます。必ず、開幕戦勝って、最高の形でホーム戦を迎えたいと思いますので、ぜひ18日は応援に来てください。ね、本当に楽しみですよね。はいはい、今年もいい成績の報告たくさんできるようにしたいコーナーです。お二人、今日は最後のコーナーもお付き合いいただけるということですので、ぜひ番組をご覧の皆さん、いろいろお便り、質問または苦情をお寄せいただければと思いますので藤巻選手いないけど大丈夫かな。あ、藤巻さんから来るのかな。誰か来るんじゃないですか。分かんないな、来るかな。はい、というわけで GoJ ビアティのコーナーはここまでです。とりあえずお二人どうもありがとうございました。さて、今日はマッチョ好きな陽子さんに、特別スタジオにいるビアティミエのお二人に質問タイムをあげよう。わーい。何かありますか。じゃあ、新婚の野外と選手。はい、奥様の一番好きなところはどこですか。そうですね、まあ、でも一番は僕のためにいろいろこう一番に考えて動いてくれるところです。素晴らしいね。はい、オムライスもじゃあ作ってくれるんですね、マリは。まあ、僕が作りました。あ、そう、はい、それもすごい。
ひょこさん大丈夫ですか？隣の人は別にいいですよね、はい。藤巻さんはあの頑張って素敵な人を見つけてすごいナイスでございます。はい、というわけで陽子さんの質問コーナーありがとうございました。今日はスタジオにビアティンミエのお二人お越しいただいておりますので、ちょっとメッセージをお送りしていきたいと思います。まずはとしママさんです。藤巻さんが枠時のレギュラーになってほしいけど、番組にメッセージを送る人がいなくなるから寂しいです。そうですよね。またお待ちしてますよ。はい、両方やってもらう本当ですよね。はい、そして野賀糸さんへ、結婚おめでとうございます。オムライス好きと言ってましたが、オムライスはデミグラスソースがかかってるのか、シンプルにケチャップが乗ってるのか、どっち派ですか？どっちもです。どっちもどっちもなんだ。これまた来ましたよ。奥さんにケチャップでオムライスになんて書いてほしいですか？それ面白いね。それ聞きたいね。さっきの答えは優等生すぎたもんね。ねえ、そうですね、ちょっと2人の秘密にしよう。わー、本当にね、今日ちょっとあの野賀糸さん、奥さんにも優しい、さらにあの涙で爽やか、うん、もう素晴らしいイメージがね、ちょっとね、落としちゃうんですか、はい、何かで、はい。そしてこれなぜかですね、板前さんが野賀糸選手と藤巻選手、先輩後輩、なんとなくよそよそしい感じが面白いですっていただいたんですか？いやいや、そんなことないですよ、本当に。声を揃えて言っていただきましたね。そんなことないね。そんなことないですよ。そんなことない。コマーシャル中もずっと楽しんでいらっしゃいましたので大丈夫です。そして大西さんとのんちゃんからいただきました。もうすぐ試合が始まりますね、頑張ってください、ホーム初戦は応援に行きますと。ありがとうございます。監督覚悟してね。本当ですよね。一人加藤先生どうでしょう、やっぱり今年のビアティミエ期待したいのは。いやいや、もう期待してます。だってもうね、素晴らしいこう練習マッチもすごく良かったし、本当ですよね。期待できます、はいはい。改めてこの今日は T シャツにこれさっき着替えました。さっき着替えました。これ去年の使ってたやつをこうちょっとシール貼って8に変えて、はい、言っちゃいましたね。はい、これ2なんですよ、2、8って書いて。本当に去年は12日だったんで、はい、でも素晴らしいね、手作り感が出てですね。ですよね、はい。というわけで野賀糸さん、こんな番組ですけどまた来てくれますか？はい、ぜひ。すぐにでも、はい、よろしくお願いいたします。今日はビア TV お二人選手をお越しいただきました。どうもありがとうございました。加藤先生ありがとうございました。この後はもっと回ります。皆さんでバイバイ。